はい、こんにちは。一人語りの拓也くんです。今週は、閲覧注意というものを紹介しております。今回はね、今では全く、所持していることさえ違法になってしまった児童ポルノとかロリコンの写真というものがですね、昭和でもないね、1999年に、規制されるまでは、割と自由に出回ってたんですよ。で、有名な雑誌だと、プチトマトとか、サークル社なんていう系の雑誌がですね、普通の本屋さんで売られてました。ちょっとそれは、現在、国会図書館でも、閲覧できなくなってますね。で、現在、まあ、容易に手に入るって、こんなもんを進めていいのかな、のが、特に1980年代にですね、カメラ小僧という文化が流行りまして、これは何かというとですね、早い話が盗撮少年です。盗撮をする少年たちが、雑誌、こういった雑誌にですね、投稿して、まあ、小遣い稼いでたかなんか知りませんけど、そういう系の雑誌がたくさん流行ったんですよ。で、そういうのにね、ロリコンの皆様が喜びそうなね、写真がいっぱい載ってますよ。ちょっとまあ見せられる範囲で、ちょっと見せましょうかね。こちらなんですけどね、これ有名なの投稿写真とかありますけどね、こう、ちょっといいですかね。こんなのとか。ね。で、これはね、ちょっと驚くんですけどね、なんとね、この人。古舘伊知郎がですね、こういうコーナーを持ってたんですね。この人、この当時、売れっ子のアナウンサーだったんですけどね、なんか仕事選べなかったのかな。で、こっち、まあ大体カメラ小僧というのはですね、アイドルの写真、アイドルのパンチラなんてをよく撮っていたんですけどね、今。で、ちょっと見てみましょうかね。これもね、ちょっと、こういう少女写真の部みたいなのがありましてね、ロリコンの人もそうでない人もみんな楽しめるとかいうね、まあ、こういうの、ちょっとこれ見せられる範囲でね。うん。次も大丈夫かな?ちょっとまずいになるんですよ、中に。うん。ちょっとね。まあ、こういうのとか。うん、まあ、あります。はい。ちょっとあまり見せんとね、通報されて、これバンされちゃうと困っちゃいますからね。で、こういう雑誌系の雑誌は、古本屋に行くとね、普通に売ってますよ。ええ。80年代ぐらいまでのこういう投稿写真だとかね、こういう系の雑誌。で、ヤフオクなんか見てみたらね、大体まあ1000円弱で買えますね。ですから、もしロリコンの皆様がこういうものをお好きだというのであれば、お買い求めになってもいいんじゃないでしょうか。自由でおおらかだった昭和の時代に触れてみるのもいいかと思います。最後、綺麗にまとめましたね。はい、では。